なんかちょっと落ち着いてしまった。あ、いけね。おー、とは。とは。来いとは。おいでとは。そこからかけるのはいかんで。なんか悪いことたくらんだな。やっぱり濡れてるからまさかも。大丈夫。なんか色が濃くしっとりするけど、あ、これ入った。このなんとも言えない色がいいですよ。入ろう。投げてもいいよ。投げるやろ。そう。それ。おお。探してんの。投げたやん。